こんにちは、週末クリエイターのおかぴです。今日もね、引き続き R3 のお話になりますが、ちょっと R3 はね、やっぱ使えば使うほどちょっと深すぎて、バランスがやっぱり写真と動画で非常に高度にバランス取れて、かつ安定してるっていうカメラなんで、なんか喋るとこいっぱいあるなっていう気はしていて、まあちょっとずつ動画出していこうかなと思っています。で、まあちょうど1週間ぐらいで、まあ実はちょっとうちのワンコがちょっと体調崩してたりとかして、あんまり外出かけて撮るっていうのが頻繁にはできてないので、ちょっとテストカットっていう感じにはなりますけれども、それも踏まえて、今日またおしゃべりしていこうかなと思っています。写真と 6K ローの動画の話を少ししていこうかなと思うんですけど、まあまず写真ですね。これは前にもちょっとこの辺に写真出したりとか、まあ全画面で出したりしながらお話ししていきますが、まあまだキャプチャー1現像ができないと思うので、引き続きライトルームで現像したりとか、キャプチャーもね、一応その DNG 変換して取り込めばできるっちゃできるんでやってみたんですけど、まあ、なんとなく色味が若干変な気もしていて、DNG 変換の時になんか色々置いてきぼりにしてるのか、なんか DNG 変換自体の不具合なのか、あんまりうまく元の色味で見えてないような気はちょっとしてますけど、いじろうと思ったら一応ね、キャプチャー1でも変換かけちゃえばいじれるけど、なんかスタンダードな状態ではないので、基本的にはライトルームでいじってみてるっていう感じですね。で、いじってみた感じ、やっぱり解像感としては当たり前ですけど、もう最近 R5 でばっかり撮ってたんで、まあ、R5 の解像度に目が慣れちゃってて、で、ワンコと家族の写真で、まあ、ここだって言って撮ったやつの、結構ピンポイントでくり抜いたりするようなトリミングもたまーにですけどね、基本的にはもう画角決めて撮ってるので、それ以上大掛かりなトリミングっていうのはやらないんですけど、あー、この瞬間のワンコの表情いいなーっていう時にそこだけドアップで撮ったりする時も、トリミングしたりね、後処理でやることもあるんですけど、やっぱそういうのにはちょっと向いてないかなっていう感じですね。まあただR6 よりは解像度、若干解像度というか画素数ですね、若干高いので、R5 ほどでないにしてもトリミング体制もそこそこあるなっていう感じですね。レタッチに関してはもう普通にキャノンの色味の、キャノンのそのローのレタッチっていうのはだいぶ R6、R5 と慣れてきてるので、まあ今まで通りの画像として取り扱えてるって感じで、まあ自分は機種混ぜて、機種を混ぜて使っちゃってもそんなに違和感はなく使えそうだなってことで、ここはやっぱりメーカーを統一してカメラを入れ替えたりしていく時のメリットかなと思いますけどね。動物瞳 AF は引き続きテスト中ではあるんですけど、ちょっとやっぱ R5 の方がいいんじゃないかなっていう場面がちらほらありますね。これまあ引き続きでやっていこうと思っていますけど、まあ同じ性能じゃないんですかね。どうなんでしょうね。センサーの違いなのか、まあ、全然悪くはないんですけど、若干明暗差がある瞬間だったりとか、少し影になってるようなところで瞳を外すっていうか、まあ迷ってるみたいな感じの瞬間は見受けられるかなっていう気はしますね。あと暗所性能ですね。暗所性能はもともと R6 と R5 を併用して使っている方っていうのは、同じことを感じられてると思うんですけど、やっぱ R5 はもうカリッカリに映って超高解像度の写真を撮りたい場合は R5、まあ、ただその室内でちょっと暗いかもしれないとか、動体撮影とかでシャッタースピードを上げる可能性が高くって、まあ私の場合はそれが多いんですけど、ISO感度がもしかしたら上がっちゃうかもなーっていう時には心配はあるんですよね、 R5 の場合で。そういう時は R6 っていう、まあこういう使い分けになってた方が多いんじゃないかと思うんですけど、やっぱり R6 並みに、ISO 感度を上げても大丈夫っていうところが見えているので、R5 と比べるとですね、まあこれ人それぞれだと思うんですよ。ノイズの出方をどれぐらい許容するかっていうのも人それぞれの判断基準だと思いますし、逆に撮ってる作風にもよると思うんですね。スタジオ写真でも広告系の写真撮られてる方はもう極端にノイズ嫌うと思いますけど、まあそうじゃない、スナップ撮影やられてる場合で、まあむしろノイズもちょっと味だよねって思ってる人もいるでしょうし、まあ本当に人それぞれだと思います。で、私の場合もノイズに関してはそこまでうるさくない方なんですけど、もう全部 ISO100 じゃないとダメとかっていうのは全くないんですけど、やっぱそれでも R5 のその ISO6400 以上、まあ8000ぐらいがギリギリですかね、もうノイズ処理絶対やらないといけないなっていうのが、まあ6400以上っていうのが自分の判断基準なんですけど、まあ同じような判断基準で見たとしても、まあ12800ぐらいまでは
いけちゃうかなっていう感じでしたね。でそこまで担保できていれば、まあ ISO 25600で撮る瞬間って僕の場合はほぼないので、あの夜間のポートレートとかの人はあるかもしれないですけど、まあ、動体撮影で少しこう夕暮れ時だったりとか、まあ、あとは室内でわちゃわちゃこう動く時で、まあ、少しこう家族も入るから、F 値も少し絞りたいっていう時、開放じゃダメっていう時なんかは ISO 感度がどうしても上がっちゃうんですけど、まあ、それでもまあ12800あれば十分かなっていう感じですね、自分の場合は。で、まあ、仮にローじゃなくて JPEG でいいよっていう場合に関して言うと、もうちょっといけるかなって感じですね。25600でもまあ、あの許せるぐらいのノイズかなっていう感じです。あの意図的にはそんな上げて撮ることはないですけど、自分の場合は。でやっぱ常用 ISO 感度10万とかって言われてるんですけど、10万になるとさすがにザラザラですねっていう感じはあります。まあ、人によってはノイズ処理すれば使えるよねっていう人もいるかもしれないですけどね。まあ、僕の場合はだいたいこう上限キャップしちゃうんですけど、 ISO 感度の自動で上がる上限を決めちゃうんですけど、 R5 の場合は6400にしてあって、まあ、よっぽどじゃないとそれをずらすことはないですね。で、まあ、R3 の場合は12800ぐらいまでにしとこうかなっていうのが、まあ、今の考えになります。で動画はですね、もうあの動画いろんなパターンやってます。でもいろんなパターンやってて、先週前の動画でおしゃべりしたのは、あの 6K ローが素晴らしいよねってお話して、まずこう一番ハイスペックなところから試してみて、まあ、どれくらい安定的に撮れるのか、まあ、撮れるのはね、もう 6K ローで 60p だったとしても、2時間以上でしたっけ撮れますと、もう歌ってるので、さすがにそれは大丈夫でしょうと思ってるんですけど、むしろその自分の編集環境の方を心配してて、安定して編集できるのか、カラーコレクションだけじゃなくて、ちょっとしたカラグレだけじゃなくて、結構ゴリゴリに追い込んだカラグレをやっても大丈夫なのかっていうのを確認していて、まあ、どうも大丈夫そうだなと。まあ、もっとレイヤー重ねるケースも確かにあるので、まあ、極端な例をやったらどうかわからないですけど、まあ、ほぼ問題なく 6K ローの60フレでカラグレまで追い込んでも使えるってことで非常に安心したっていうところあるんですけど、まあ、それ以外にもね、オールイントラだったりとか、これまでの撮影で気になっていた R5 のね、撮影とかで気になっていた、まあ、R6 もか、具体的に言えば、ログで撮った時に H265 っていうコーデックになっちゃうとかね、そのあたり R3 はどうなんだろうなっていうのを確認したりしていました。この 6K ローに関してはもう何でもないコーヒー入れてるシーンとか、まあ、逆にちょっとこう半逆光ぐらいのシーンで水をこうグラスに注いだらどんな風に見えるかとか、結構ね、僕水のその映り方って気になるところがあって、まあ、それが綺麗だったらとか、あの逆光環境ね、逆光の環境で、光の入り方が、ハイライトがどんな感じに見えるかとかって結構気にするんですけど、まあ、そこが綺麗だったら結構嬉しいなっていうのがあるんですけどね。まあ、そういうのを撮ってみましたので、まあ、あくまでテストカットですけど、あとまあ、少しワンコと遊んだシーンなんかも、ちょっと撮ってみてますので、少しだけですけどテストカットをご覧ください。
どうでしたかね。まあすごい綺麗だなと思って、自分としてはやっぱりその R5 の 8K ローって結構飛び道具的には使えるところあるんですけど、綺麗に処理するのはなかなか難しいと。取っ手出しだとやっぱりノイジーな感じだし、これを綺麗にノイズリアクションまで含めてびっちりカラグレやろうと思うとなかなか編集マシン的に追いつかないなっていうのがあって、なんかフルパワー出しきれない自分の環境のせいなんですけどね、自分のパソコンの環境のせいなんですけど、フルパワー出しきれないっていうちょっともどかしさあったんですけど、この R3 に関して言うと、もう持ってる機能フルパワー使ってもあの十分振り回せるっていうのが分かってきているので非常に嬉しいなって感じですね。でなんかね、水の移り方は僕は結構好きですね。水の移り方と、まあ、光の移り方で、結構今回日中の光がこう入り込む環境で半逆光ぐらいの環境でやってるので、ND フィルターが必須になっておりまして、バリアブル ND を使ってますと。でしかもそこにあのミストタイプを使ってるんで、まあ、ちょっとね、あの生のローの移り方とは違うと思ってますんで、まあ、またあの正確な生のローで撮った時の状態はどんな感じっていうのは、なんかこう海岸で、海辺を撮ってみたりとかね、いろいろできたらいいなと思ってますんで、順次テストカットに関してはあのいくつか、ちょこちょこ上げていくと思いますけど、まあ、今回はあのバリアブル ND 入りで、ちょっと映画風にカラグレやったりとかしてね、カラグレも少し、まあそんなめっちゃ追い込んだわけじゃないですけど、追い込んでみてどんくらい、おって思うかっていうのを試してみてるんですが、非常に自分としてはあのめちゃめちゃ作りたい絵作りができそうだったんで、ちょっと安心してるっていうか、あの嬉しいなと思ってるとこですね。まあ早くちょっと人物を撮りたいなっていうところあって、まあ最近じゃないか、まあ R3 で撮るちょっと前にモデルさんの撮影を R5 でやってた時があって、またあのそのモデルさんにお願いして、ちょっと YouTube にも協力してもらおうかなっていう、ちょうどねこう R3 が入ってくる予定があったので、R3 でもう一回こうローにチャレンジできるっていうことでね、 R5 はマシンスペック上断念してた部分あったんですけど、まああまりに使いにくいっていうか、あのスペック要求されちゃうんでちょっと無理だなと、常用するのは無理だなと思ってほぼオールイントラでやってたんですけど、まあ、もう一回こうローでいじれそうな気配があるので、その R3 に備えてっていう意味も込めて、R5 でローで撮ったりとかねしてたモデルさん撮影があるんですけど、動画と写真とですね、まあ、それもこういじってみたりしながら備えてたんですけど、まあ、改めてね R3 でもテストカットをやりたいなと思っています。 6K60 フレはあの60フレで撮れるっていうのが非常に安定して撮れて非常にでかくって、だいたいまあ24フレで僕は撮影することが多いんですけど、というかまあ書き出しがほぼ24フレですけど、まあその場合に60フレで撮れてれば 40% スローかなをかけれるので、あこのシーンスローにしたかったっていう時も、なんかこう無理やりダヴィンチでこうフレームを埋めるような AI の処理もあるんですけど、やっぱぎこちなさはあるので、自然にスローにしようと思ったら、まあ、あの120フレみたいなね5倍スローかな、あの極端なスローじゃなくても 40% スローでも十分あのスローモーション映像として使える場面もあるので、あそれをこう通常撮影の60フレで一発で撮っといて、通常の書き出しでもいいしスローモーションに振ることもできるっていう選択肢がね後でできるのは、個人的にはあの犬とか動体撮影ってなかなか同じシーンをもう一回ってできないので、 MV とかだったらいいんですけどね、そういう作り物じゃなくて自然体で撮る場合はもう逃せない、もう一回きりしか流れないシーンとかもたくさんあるので、この60フレは結構いいなと思ってますね。当然のように 4K120 フレも撮れるので、あの意図的にスローにしようと思った瞬間は切り替えてスローモーションを撮るっていうのもやってます。意外と綺麗だなと思ったのが 4K の、IPB の軽量、これね R5 で撮るとまあやっぱりちょっと解像感やっぱ低いなぁと、荒いなぁって思ったりするんですよ。あのでかい画面で見たらですよ、スマホで見たらあんま分かんないかもしれないですけど、なので、容量圧縮して撮りたいっていう場合にまあ結構ね、4K IPB の軽量はまああんまり使わないにしようと。 R5 だと 4K 高画質っていうモードがあって、でそれは、8K のオーバーサンプリングかなになるのでめちゃくちゃ綺麗なんですよ、 4K なんだけど。ただあの熱問題は同じくはらんでるんで、出せる時がもう限られちゃうんですね、熱がかかっちゃうとそれ出したい時に出せなくなるっていう、なんかこう切り札的に使いたいんだけど使えないみたいなことが 8K ローと同じくあるんですよ。なので 6K この R3 の場合はそれがなくって、しかも基本的に 4K で撮っても常にオーバーサンプリングされてるっていうモードになってます。
で、かつ、熱問題もなくて安定して長時間撮れるので、特に 4KIPB に関して言うと、 4KIPB の軽量もオーバーサンプリングになってんですかね、ちょっとわかんない、そこがはっきり調べてないですけど、なんか画面で、編集画面で見た時に意外に綺麗だなと思って、でしかもあのログ撮影にしないと10ビットにならないっていうのが大体キャノン機なんですけど、 R3 もそうだったんですかね、うん、多分そうだと思うんですけど、あのログ撮影じゃないモードで使っても、かなり綺麗でしたね、でまあなんてことないシーンなんで全然ログじゃなくていいなと思って普通にそれで撮ったんですけど、ログ撮影の場合はそう、あとあのコーデック問題ですね、R5 の時に結構自分の場合は問題になってた、オールイントラだけど、H265 になっちゃってて、コーデックが、結局編集マシンの負荷が高くて、編集マシン上でプロキシ作んなきゃいけないっていうのが今のワークフローになってたんですけど、それがあの R3 でもやっぱりちょっと心配してたんですけど、ここはデメリットで、ログ撮影をしちゃうと10ビットにはできるんですけど、同じくコーデックが H265 となってしまうということで、若干重いですね。ただ画素数の違いだと思うんですけど、同じく 4K の IPB あるいは IPB 軽量でやった時にログ撮影すると H265 になりますと、ここまで一緒なんですけど、 R5 と比べた時に R5 はそれでもなんか編集かなり重かったんですね。 R3 の場合はそこの編集がちょっと軽いイメージがあるので、おそらく画素数の違いでできてるのかなと、その違いをね思っています。なんでやっぱ動画がもう非常に使いやすくなってるので、写真の性能、視線入力とかものすごくパワフルな機能がたくさんついていて、まあ、堅牢性も高い、まあ、1DX タイプの、初のミラーレスっていうことで、非常に、写真に関してもめちゃくちゃパワフルなんですけど、動画の性能もめちゃくちゃいいですね。 6K ローの撮影がもうものすごく気軽にできるので、めちゃくちゃ自分は対応するようになると思います。特にあの依頼物の撮影の場合は、今までこう我慢してオールイントラで撮ってたんですけど、写真撮影やって途中でもクイックにスイッチして動画も撮るっていうスタイルのやつですね。で写真も動画も両方納品するっていうスタイルでやってるんですけど、まあそれなんかも今後はそのローの動画を、多用していくっていう形になるかなと思っていまして、特に犬と家族の写真なのでやっぱりスローにしたい瞬間とかあるんですよね。全部スローだとまたちょっと面白くないなっていうのもあって、スローモーションに集中してるとやっぱスローが多めになっちゃうし、で、24フレに集中してるとなかなかスローに切り替えるっていうのが、手数的にできなかったりとかして、どっちかによるっていうのが結構多かったです、これまで。それを後から選択できるっていうのは非常にいいなと思ってますね。で、その 6K ローをね、多用していくようになるとは思ってるんですけど、ちょっと注意点というか、デメリットがあるとすると、これ 8K ローの R5 でも同じなんですけど、C-Log3 の基準 ISO 感度、これ C-Log2 で撮ってる、C70 も同じなんですけどね。同じなんですけど、基準 ISO 感度が ISO800 になっています。で、ISO800 から下げると、拡張 ISO 感度っていう扱いになるんですよ。で、オールイントラの時はそれが使えるんですけど、ロー撮影の時は使いません。なので、あの ISO800 から下はもう降りないっていう形になるんで、そうすると ND フィルターが必須っていうことになります。なので、まあ、必須ってこともないんだけど、絞りで調整する人だったらそれでもいいと思うんですけど、あの、ボケ感をそのままにして日中外で撮影したいっていう場合は、ND フィルター用意しておいた方がいいと思います。なので、多分次ぐらいは ND フィルターの話を一回挟もうかなと思ってます。でその時はあのテスト撮影やったのがさっきもお話したんですけど、モデルさんの撮影でちょっと協力してもらって、ちょこちょこあの10秒とかね、20秒ぐらい動画だけ回させてもらうというのをやったんですけど、それはまさに R5 とその ND フィルターとの組み合わせでやってますので、映像としては R5 映像になっちゃうんですけどね、それもちょっと楽しみに、テストカットも含めて紹介できるので楽しみにしていただければなと思っています。まあ、あとね、あの語ること非常に多いなと思ってるんですけど、まあ、デメリット、今気づいてるデメリットらしいデメリットで言うと、このバリアンがちょっと開けにくいっていう、すんごい細かい話なんですけど、これヒッシーさんも言ってましたけど、あのね、 R5 だとこの横に切り欠きがあってパカってすぐ開くんですけど、この上下つままないと開けれないので、僕は結構バリアン派なんで若干不便かな、これは。うん、
つまみがやっぱり R5 の位置に切り欠きが欲しかったなっていうのはありますけど、まあほとんど気にならないぐらいのデメリットですね。デメリットを一個、もう一個細かいの挙げるとすると、やっぱ普通のバッグには入んないですね、これ。もう縦が大きくなってるんで、僕はエブリデイスリングに入れるのが結構好きで、エブリデイスリングで持ち歩くことが多いんですけど、まあバラせば、レンズとバラしたら持ってけますっていうのはありますし、レンズのこの高さが低いやつ、例えば RF50mm の F1.8 とか、ああいうこうぺったんこなレンズだったら全然入ります。35mm もいけるかもしれないですけどね、10リッターのエブリデイスリング。なんですけど、まあよく使うっていうか、その依頼物で必ず使う2470の F ニッパーに関してはもうもちろんこうやって縦に入れないと入らないですけど、こうやったらここがこの幅がね、ここが広すぎてバッグにこう収まらない、入るんだけどチャック閉まんないみたいなことになりますね。まあバッグはちょっと狙ってるのが1個あるんで、それを買うかどうかっていうのは迷い中ですかね今。で、R3 なんですけど、個人的にはもう動画と写真のバランスが絶妙で、1台でやっぱり何でもできるなっていう、自分にはもうすごくぴったりなカメラになっているので、この親指シャッターのところがね、若干不便さはあるのと、まあこう腕が、手首がいずれいっちゃうんじゃないかっていう感じはしてますけど、ここのね、持ち手がちょっと重くなっちゃう、手首に対しての負担が結構大きいなと、自分の撮り方だとですけどね、いう反面、まあ1台でほぼ収まるっていうことがあって、まあおそらくもう R3 を対応する感じになってくるだろうなというふうに思ってます。まあ今後の話でいくと、喋ること結構多いんですけど、まずジンバルに乗せようっていうのもやります。ジンバルワーク私は必ずやるので、一応試してみてるのはこの、RS2 に乗るかどうかっていうのも早速試して、バッチリ乗りましたけど、重心が高いことによってね、この辺のグリップの部分が高いことによって、ちょっと不具合らしいもの、不具合って言ったらちょっと言い過ぎなんですけど、気にかけなきゃいけない注意点が出てるんで、それもお伝えしたいなと思ってますし、無理を承知で、まあ無理だろうなと思って、RSC2 にも乗らないかっていうのを試してみてるんで、まあ、RSC2、RS2 に乗せてみた、乗りました、乗りませんでしたみたいな動画も出ていくと思います。今後なんですけど、ND フィルターをの話をやろうと思ってます。あとはコメントいただいてる内容に対して一応コメント必ず返してるんですけど、そのちょっとコメントじゃ伝わりにくいなと、文字じゃ伝わりにくいなってやつをおしゃべりして回答していくっていうのもやろうかなと思っていますので、なんか気になるポイントがある方は遠慮なく、私が分かる範囲でしか答えられませんけど、私が経験してる範囲だったりとか、まあ自分が知ってるものを使った機材とかに関してであれば、使用感たくさんお答えできると思うので、質問の方もですね、コメントにいただけたらと思います。やっぱり高評価とコメントは非常に励みになっていますので、引き続き見ていただいてコメントいただけたら非常に嬉しいです。まあ R5 のファームアップネタとかもちょこっと喋るかもしれないですね。まあ今後も引き続き、カメラの話とか撮影のお話、それ以外のガジェットの話も含めてやっていけたらと思っていますので、よろしかったら見ていただけたら嬉しいです。今回の動画が良かったら高評価ボタンとチャンネル登録もお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。